ドラッグオンドラグーン、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、第3章、9節からやっていきましょうか。ハーブはバトル。全員の無事を祈り待っていたフリアへ。そんな彼女だからこそ、いち早くユーバルドの姿がないことに気づく。ああ、闇落ちね。闇落ち彼氏。彼氏っていうか、あれか、婚約者か。外部の努力を虚しく、度重なる攻撃により、砂漠の神殿の封印は破壊されてしまった。失意の中で、ベルドレとカイムはフリアへの元へと戻る。そして戦場で見つけたユーバルドのハープを、フリアに差し出した。その意味するところとは。で、後から気づいたんだけど、この契約者選択っていうのを選択すると、レオナールが召喚として使えるようになって、何もしてねえじゃんっつったけど、一応使えるんで、で、めちゃくちゃ強かった。裏でレベル上げでね、ちょっと使ってたんだけど、物語を進める。ちょっとね、武器のレベル上げをしたくて、どうしてもね、魔法が効かない敵が出てくるから、肉体強化系のね、魔法を、プラスでね、やってたんだけど。よくぞご無事で、ユーバルトは。これしかね、なくて。ハープ、砂漠の真ん中に落ちておった。メガ、砂漠の神殿の封印が破られたゆえ、あなたへの負荷がだいぶ重くなったのでは。平気です、私なら平気です。それよりもユーバルトが。助けに行けるんだろうか。おお、ドラゴンが成長されたのか。成長。第二形態としてまた一つ強大な力を手に入れたようだな、カイム。あ、そうなの？これって何なんだろう。普通に誰でもあれができるっていう話なのかな。行き先を選んでください。はい。あ、第4章にこっから進むんだ。雪の、なんとか。第4章、廃藩。廃藩。帝国の追撃から逃れるため、一行は砂漠から荒野に移動した。荒れ果てた大地の上で、疲弊したカイムたちは一夜のキャンプを張る。その時、空から黒い疾風が舞い降りた。ああ、ユーバルトか。この匂いは。ドラゴン。ユーバルト。ドラゴンを連れているとは、そなた、いつから契約者に。フリアへ、俺の元へおいで。何も怖くない、何も恐れるな。世界はきっと良くなる。君だけが犠牲にならなくていいんだ。こいつの対価は何なんだ。落ちたか。闇落ちか。僕弱くなんかないよ、カイム。そんな目で僕を見ないで。僕もっと強くなるから。歌をなくしたものの、俺は強くなったんだ、カイ。歌えなくなったのか。だから安心してフリアへを任せてくれ。またその目か。俺はお前のその目がずっと嫌だった。俺を蔑み、哀れむその目が。復讐のためなら妹をも犠牲にするお前より、俺はずっとまともだ。ここで争ってる場合じゃないだろう。
こんな強いのかこいつ。クワボーイルレベルの冷静メイレクワボーイル。これでついていくと思うの？お前。世界に口づけよ。意味ないってか。完全に決別してんな。イユバルトに刃を向けられた時、私の心にあったのは慈悲でも無でも恐怖ですらなかった。私の心には怒り、ただそれだけがあった。今更人に何かを説くことなど。このじいさんも契約者なんだよね。振り合いをさらったユーバルトは帝国の方角へと飛び去った。カイムたちはドラゴンの傷が癒えるのを待ち、帝国領土へと向かう。あー、またあれか、空中戦か。空中戦だ。アジンの集団。どうやら帝国軍との決戦の日は近づいているようだ。来るぞ。やば、いった。よし、ちょっと強くなってる？ドラゴン。あんまり感じんけど。強くなってんのかな。とりあえず一旦引こう。一旦離れよう。もうすごい数いるもんな。よいしょ、ふい、よいしょ、オッケー、よし、あい、危ない。よしよし。でとりあえず一旦こっちか。こっちが一番近いのか。とにかく今は帝国領土に向かうことが先決のようだ。まあ、そうだけどさ。目の前の敵を消しなさい。すごいテンション上がってるもんな。やばい。よいしょ。オッケー。で、次。おいおいおい。これでもビーム兵器なんてきついんだよね。ビーム兵器っていうか必殺技みたいな。よいしょ。よいしょ。やばい、やばい、危ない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 。よし、ちょっと一旦離れよ、一旦離れよ。必殺技を使いたい。よし、よいしょ、よし、オッケー、今、よし。で次、契約者下か。かけがえのないものを失ってでも強大な力を手に入れたい。歌ってでもそんなでもなくない。人間のことだ。憎しみが私の心に黒い雲となって広がっていく。まあなあ、案内されたらそれは憎しみを持つやろ。よし、危ない。よし、エルフの里を襲ったのはあの種族のみが持つ封印版の力を欲しいだけではないでしょう。あ、エルフが持ってるってこと？よし、意外と避けれるな。
でしょ。よいしょ。オッケー。次。再生の多いな。世界が終わる時に。あなたがゴイルもいる。あ、危ない危ない。神話の再生の卵。痛い出てきた。再生の卵って何なの？ちょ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 。ガーゴイル結構機動力あるのがきついな。避けたつもりでも全然避けねえ。よいしょ。痛い痛い痛い。よいしょ。え、全然効いてなくない？いった！ちょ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 。なんか弾かれてるよね、しかも。あ、もう必殺技使おう。よしよし。ある程度は削ったけど。よし。ちょっと離れて。女神の最終封印。やばい。解かれた後の世界については知らん。最終封印。終わりではないのか。まあ、そうだよね。封印解かれたら、何の封印が解かれるか知らんけど。そういうことだよね。よいしょ。なあ、はずかれてるよ。なんか倒したらしいけど。女神一人に負担がかかるシステムもどうなんだって思うけどな。そういう世界なんだ、しゃあないか。まあ、でもそれをどうこう、したいけど、できないんだろうな。よし。ほい、オッケー。次。ああ、また母ちゃんだ。ほら。よし。あ、防がれてる。やば。ちょ、とりあえず一旦逃げよう。ガーゴイルが一番鬱陶しいな。目が天使の境界。空洞のかけらばかり集まりおって。空洞のかけら。よく言う。よいしょ。やば。完全に追われてるもんな。よいしょ。ダメか。危ない危ない。一旦引いて、で、敵の方を見て、よし。チャージして、ぶち込む。オッケー。ダメか。よしよしよし。とりあえずは、なんとかなるかな。よしよし。で、あとは、あの辺の、地上部隊をどうにかすれば、危ない危ない。よし。次。敵が少なければな、これぐらい、簡単にいけるんだけど。囲まれるときついよね、このゲームね。なんでもそうか。なんでもそうかもしれないけど。これでもドラゴン強くなった感があんまりないんだけど。強っ。ロックオン数とか増えてる？これ。あんまわかんないんだけど。よし。で、次。危ない危ない。仕留めきれてなかった。よし。オッケー。で、次。向こうか。結構地上が多いね、今回ね。正直ありがたいんだけどさ、そっちの方が。よし。まず当てて。よし。オッケー。これで仕留まった？オッケー。次。また上か。とりあえず上の方に上がっといて。あ？コウモリみたいなやつか。主に嫌いだよ。いっぱいいるしな。やばい。やばい。あかん。これはあかん。これはあかん。逃げよう逃げよう。一旦逃げよう。一旦逃げよう。ちょ。キュイーンじゃないんだよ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 って。ああ、もう。全然ロックオンもできんし。難しいな、俺。近づかれるときついな。
あ、でも後ろ取ったらいけるか。一撃当てればなんとかなるって感じか。よし、次。さて、あとは何が来る。あ、でも必殺技が貯めれるゲージが増えてんね。あ、これがあれか、第二形態っていうことか。あー、ドラゴンか。厄介だな。いった。ダメだ、一旦ドラゴンまとめて必殺、いった、必殺技で、よし。これでなんとかなんないか。近づかれるときついんだよな。やばい、痛い。これやばいな、これ結構きついぞ。あと1体、あ、あと1体だといけるな。やばい、よし、これで終わりか。まだか、いけるか。いけた、よしよしよし、突破。これで多分次地上戦だよね。地上を進軍中の奴らを止めてくれ。向かわせては我が軍が圧倒的に不利になる。まあ、そうだけど。あ、攻撃力倍になってる。倍でこれか。データ上書き。フリーミッション追加。うわ、いっぱいいるな。はい、ということでここで一旦区切りましょうか。次回ここからスタートしていきましょう。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。